はい、どうも翔平 TV です。本日は MLB ドリームカップの試合形式のバッティングの模様をお送りします。それではご覧ください。どうぞ。おしゃー、あれ、ナイスだけー、おいおいおい、どういうことか。終わってないね。スライダーってスライダーって言ってるのに、あら、うそ、取って、あーあー、やったやったやった、あさすが、高めの抜いたまっすぐって、来たか、嘘でしょ、嘘でしょ、嘘でしょ、あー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 、
ああ、いかなかった。ああ、オッケー。
これはアウトでいいのか。よし。はいどうも皆さんこんにちは、ソメティビです。本日はユニバーサルスタジオジャパンにいるんですけど、ミニも可愛いね。で、ちょっと時間があるので、グローブの紹介をしようと思うんですけど、こちら、あの愛知の野球 YouTuber アメージングシューさんです。お願いします。彼はグローブを50個ぐらい持っていて、このグローブについて聞いてみたいと思うんですけど、これあのこの間買った西武の源田モデルのグローブなんですけど、プロステイダスの、はい、まあ、グローブなんですけど、はい、これちょっと触ってもらっていいですか。個人的な意見でいいんで聞いてもらっていいですか。はめてもいいですか。いいですよ。あ、叩いてもいい。もう叩いちゃったけど、いいっすね。皮がしっかり厚い、厚いグラム。自分結構スラッガーとか多いもんで、それよりは全然やっぱ厚い感じ。これピッチャーですか。ピッチャーですね。ここら辺にでボール取る。そうですね、この辺。そうですね。やっぱり皮が厚いですね。やっぱりクロステータスの皮はしっかりしてるんですね。あの野球大好きチャンネルのゆうくんにもあの紹介してもらったんですけど、やっぱりゆうくんが触ってもすごくいいっていうのが分かるし、ツヤもすごいっていうのが分かってみたいで、さっき翔平さんの別のクラブを触ったんですけど、やっぱなんか厚手ですごい公式用かと思うぐらい厚いですよ、ね。やっぱりあれなのかな、ピッチャーやってるとしっかり厚いのを使うようになるのかな。これ内野手ですか。そう。ウェブはピッチャーっぽいけど、バスケットウェブにエッジ機能。やっぱり何よりも皮が厚めですごく耐久性がありそうな感じがとにかくします。誰にでも扱えそうなんです。そうです。急にはめてもあいいなって感じがしますけど、肩がいい。翔平肩ってなかなかいいですね。視聴者さんでお会いする機会があれば一回触ってみてほしいです、この肩を。はい、お願いします。ということで今日は大阪からの、撮影でした。ありがとうございました。チャンネル登録、ツイッターのフォローお願いします。ありがとうございました。